いつもの夏がやってくる、そう思っていたのに、2020年は全く違いました。まず3月、市の書道講座が中止になってしまいました。そして8月、オリンピック・パラリンピック期間中に東京都のおもてなし拠点で行う予定だったステージパフォーマンスも延期になってしまいました。8月の1ヶ月間、アメリカ・ロサンゼルスで予定していた展覧会も中止になりました。銀座での書道体験教室は4月からお休みしています。私が書道を学び始めたのは大人になってからです。古い日本語、祖父母が使っていたり町の看板で使われている古い日本語、それらが読めない自分は日本人なのに恥ずかしいと思ったことがきっかけです。もっと古い日本語も読めることに気づきました。人の手で書かれた文字や絵は活字とは異なり、文字による情報以上の感情をも伝えてくれるようです。外出自粛で静かな5月、今できることを精一杯やろうと決めた私の心の中はざわめき始めました。白はふんわりと柔らかな丸、撫でるは手辺に無邪気の無、無垢の無、小さい子供に優しく手を伸ばすイメージ。子は上の方を大きく描いています。これは小さい子、体に対して頭の部分が大きい小さい子をイメージしています。万葉集からなでしこが出てくる和歌を選びました。見渡せば向かいの野辺のなでしこの、白幕おしも雨な降り初め。見渡す向こう側の野辺になでしこが咲いている。散ってしまうのが惜しいので、雨よ降らないで。布を触る、いろんな手触り、たくさんの色。それらを重ねることで季節を、花を、感情を表現する日本人の知恵、感性。それが重ね色目。平安時代の女性の着物の配色のことです。
その配色を掛け軸にしたものが飾り軸です。夏の重ね色目白なでしこを選び飾り軸に仕立てました。左より黒みを帯びた紅色、濃い桃色、緑、薄い緑、白の6色です。そして全体の表面に重ねたごく薄い白により淡く涼しげな表情です。地球上の生物が生きるために不可欠な雨、生きる者にとってどうかちょうど良い量だけ降りますように。和歌の中に出てくるなでしこは子供や愛する人を象徴する花でもあります。目に見えない脅威が世界中を覆う今、どうか一人一人優しい手を近くにいる人へ、温かい言葉を目の前にいる人へ。書道家飾り軸デザイナー山口良光でした。